マジで30超えたあたりからちょっとおかしいんだよね。これちょっとおかしいんだよね。マネージャーについてる人たちってさ、家に帰らなかったですよね。手でもないんだよね。普通に同期が飛び降り自殺をしたらしい。昔からその読む人はあったらしいんだけど、うちの会社がもう眠いやん納期入って厳しくなったみたいな話をこの間聞いた。昨日普通に一緒に仕事してる同期が死んじゃった。眠いね。白石さん笑いながら話してる。この人が聞くってことに。昔はあったんだよ。その人からしたら出身なの在宅なの関係ないよね。白石さんは別にどっちでもいい。ずるくてさ、俺は朝から行くけどさ、家チキンからさ、午後から次の日じゃあ、トレーニングプッシュして次から行こうかって昼から行こうか。ずるいな。今日引っ越ししてるからそしたら新宿と今度違いましたよ。そうね、15分ぐらいです。これからは多分多いんじゃないかな。そういう観念がある。勉強の実現。西内はでもほぼ行かないから。月1のその物品管理とか、まあ何かのテストが、そういうテストがあると、それまで本格的に回すので大事なんじゃないですか。俺が向いてないな。そう美味しいラーメン屋がある。白石さんに調子のラーメン屋。あと大したことない。あとまあ環境はちょっと仕事はしやすいけど、人の目がそんなにない。自由に働く。加藤さんの顔にしたいないですか。1台でおかしくない。オフィスグリップがめっちゃ行くんだよ。めっちゃ行ってまた買ってきた。また買ってきたんですよ。ボリキみたいな。4チームぐらい。